だろ。竹虎行って俺ラッシャーさんの家で寝たんだよね。ラッシャーさんめっちゃ優しい。うちで寝るって言っていいですかみたいな感じで言おもろって寝た。2人だけ？あれはあいつはいなかったか。メリは？メデュはいなかった。メリ帰ったんだ。言えないの俺しかないから。ほうほうほう。ラッシャーどうだった？いびきがものすごくやばかったよ。もう動画撮ったよそれ。でしょうね。いびき顔やもん。びっくり